あ、これで目の前にストーブがあったら最高だな。いつもそんなに猫がまだあれ、どこ行っちゃったんだけど。花火が引いちゃった。いないじゃん。もう、練習したんだよ。水がさ、お水が何色あれ？青と紫に入ってない。もう眠たいからね。